こんばんは、マユリカ坂本です。今日はですね、ちょっと万華鏡おうちご飯ということで、料理にチャレンジしていきたいと思います。それでさっきスーパーに行ったんですけども、ちょっとね、テンションの上がる食材が何個か手に入ったので、そちらをちょっと料理していって、ちょっとお酒と一緒にいただきたいと思います。まずはですね、1品目、2品作るんですけども、1品目はシシトウをちょっと焼こうかと思って、シシトウコーナーを探してたら、すごいシシトウが手に入って、これです、普通のシシトウじゃなくて、これ大西浩二さんが作ってくれはったシシトウが置いてあったんです。いやー、びっくりして、大西浩二さんのシシトウまさか手に入るとは。それだけじゃなくて、最後にちょっとすだちをかけたいなと思ってすだちコーナー探してたら、松崎美智子さんが作ってくださったすだちまで手に入ったんです。これは1品目。はい、続いて2品目はですね、オクラの生姜和えを作ろうと、スーパーに行ったところですね、ちょっと腰抜かしそうになった。ただ、ひろみつさんのオクラが手に入りました。やっぱこの、なんていうんですか、このぶっとさの中にも繊細な、この丁寧な仕事っていうのが、やっぱりただひろみつさんのオクラって感じがします。これにですね、生姜を合わせたいなと思って生姜を選んでいたところ、久保智弘さんの生姜もまで手に入ることに成功しました。いや、皆さんもよだれ垂らしてるんじゃないですか。楽しみ。はい、完成しました。はい、こちらが、大西浩二さん、大西浩二さんのシシトウと松崎美智子さんのすだちを合わせましたシシトウの焼きでございます。美味しそうです。はい、こちらが多田博光さんのオクラと久保智弘さんの生姜を和えたものでございます。はい、この2品をいただいていきたいと思います。こちらの、僕の大好きなハイボールに松崎美智子さんのすだちを贅沢に絞って、すだちの良さをより味わいたいと思います。それでは早速いただきます。まずはししとうの方からいただきます。美味しい。やっぱこの、なんていうんですかね、このいい辛みというか、癖になる辛みで、なんかその大人な苦み、その中でね、このさっぱりとさせてくれるのはやっぱりもすだちって感じです。美味しい、これは幸せです。続いての、オクラの生姜和えもちょっといただきます。こんな感じでいただきます。うまい。ああ、生姜も合う。この免疫力が高まる感じがします。このやっぱ免疫力高まるって感じは、二人のタッグが織りなせる技だと思います。明日はですね、見えますかね、岩沢康隆さんの、ちょっと攻めたかぼちゃを、明日は、調理の仕方を調べて、調理していきたいと思います。それでは皆さん、またごきげんよう。会う日まで。